せんと今は降ってないけど降るかもしれないプールで泳ぎたくなったけど14キロ先の市街のプールに行くのはめんどいと思う午後3時半午後3時半週末には市内のプールが再開予定週末には市内のプールが再開予定それも